で、ここからはですね、打って変わって、ファイナルシックスの今日の試合について、見どころ等々を松崎さんにまたお伝えいただきながらお送りしていきたいと思っています。改めまして、元 NEC レッドロケッツで遠藤さんに活躍されました松崎里奈さんです。はい、お願いします。今日の挨拶を進めていただきます。はい、まず今日のファイナルシックスのトータルで言うと5日目になります。で、東京大会は昨日と今日ということなんですけどね、今日の第1試合 NEC レッドロケッツ対 JT マーベラスです。まずはこちらの話から聞かせてください。松崎さん、まずは NEC レッドロケッツ、どんなチームか、そこから教えてください。